赤目四十八滝の麓にある山水園です。旅館山水園、非常にいい露天風呂でしょ。朝このために早く起きました。ここのすぐそばには、こんな昨日もね、虫の音がね、ちょっと紅葉にはちょっと高いんです。虫の音が聞こえておりました。非常にいい露天風呂です。